向こう山に来てます。まあ、なんで来たかというと X の文字を書いたラブホテルがあるらしいんですね。まあ、倉敷の街をね一望できる向こう山自体が倉敷88カ所の場所になってるっていう。鉄バットがなんでこんなとこに。麓からこの山の上の X の文字が見えるんですよ。向こう側にも X のやつあるんですね。この1台で始まりますピチューブ。今日はね向こう山に来てます。まあ、なんで来たかというと、そうですね、登山です。今日はね向こう山っていう場所の山の登山をねやろうかと思って来たわけですけど、なんでもこの向こう山の頂上になんか X の文字を書いたあのラブホテルがあるらしいんですよね。 X の文字を書いたラブホテルがあるらしいんですよね。そこを目指して今日は向こう山の登山をしていこうかなと思います。こちらが向こう山のスタート地点です。今日のお家が、匂いやな、さっきからすっごい匂いがしてて、このゴミの匂いが。住宅街を抜けた上になんかそういう処理業者みたいなのがあるんで、そこに結構ゴミが溜まってますね。こう登るのかな。まあ、倉敷の街をね一望できる場所かな。あ、ありますね。やっと来れました。こんな感じやな。これ、なんじゃこれ。なんかある。なんか上が頂上みたいな。結果的にはさっきやった謎の鳥居のとこには行けなかったんですけど、なんとなく上に到着した。仮想だと何かな。なんでこれ、なんか書いてますね。お、倉敷ユースホステル。なるほど。向こう山単調コースですね。現在地はこちらで
距離4キロで、まあ、このホテルに行きたいというわけで、あと700ってなんかいろいろあるみたいですね。温泉跡、小町温泉跡、なんだおい、まあ、軽い感じで登るのは全然ありかもしれないですね。あのちょあえて変なところ行ってあの迷っちゃったんですけど、普通に登ってもそこまで苦じゃないぐらいな感覚です。でもただ周りがお墓だらけで、なんかちょっとね。倉敷88箇所第9案。じゃあであれが薄れて読めないけど、あ、8番。ということは向こう山自体が倉敷88箇所の場所になってるっていうことですね。鉄バットがなんでこんなとこに。スピチューブチャンネル登録者数、1万人ということで、まあ、当時は10人ぐらい100人ぐらいチャンネル登録者数いただけでもテンション上がってたんですけど、ついに1万人ということで、ちょっとびっくりします。びっくりしてるし、何をしたらいいんだっていうような感じで日々やっておりますけど、まあなんか最近はずっと倉敷っていうか岡山限定になってきてるんですけど、なんかまだいろいろやりたいなっていうことを改めてね思いますけど、ここが倉敷88箇所5番と4番。じゃあもうあともうちょっとじゃん。おはようございます。おはようございます。ここがかの噂の X のホテル。麓からこの山の上の X の文字が見えるんですよ。夜になったら赤と緑色の X の文字が交互に光って、向こう側にも X のやつあるんですね。この1台で起動しとるわけじゃなくて、向こう側にも X の、僕の知る限りは多分20年前ぐらいには普通にあったと思います。20年ぐらいは絶対ありますね、これ記憶の中では。でもまだこうやって残ってるってのはね、どういうことなんですかね。結構多くのホテルとか潰れてるのを見るんですけど、この時代までまだ残ってるっていうのは何かしらあるこのエリアだと思います。というわけで今日はこんな感じで、大体登る所要時間は30分以内ぐらいでこの上まで来れます。はい、というわけでスピチューブ今日はこんな感じでしたけど、はい、ちょっとまたこのステッカーとかねいろいろ考えてます。どうやって皆さんにお配りしようかとか、全ての人にあげたいんですけど、ねやはりいろいろとあるので先着順にしようか、それとも
なんか送料だけ負担と言われてもなんかそういうこともしたくないし、なんかね、あったら渡すとかそういうことでもいいのかなとか思ったり、すごい悩んでます今。はい、なんかアドバイスくれたら考えます。はい、というわけでスピチューブ、それではさようなら。はい、裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。